皆さんこんにちは。眼前に広がるのは見渡す限り果てしなく続く荒野。反対側を見ると王国の西の果てヘブラ地方を含むハイラル全土が一望できます。ここは一体どこなのでしょうか。そう、ここは通常行動できるマップの範囲内、本来は来ることができない場所です。一体どうやってここにたどり着いたのでしょうか。今回紹介するのはワープポイントに縛られず好きな場所へ移動できる技、その名もリフトストレージワープ。本動画ではこの驚異的な技の仕組みと活用例を分かりやすく解説していきます。どうぞ最後までご覧ください。ここはアッカレ地方、アッカレトリデアト。まずはここでリフトストレージワープの基本を説明していきます。ここアッカレトリデアトはスモールカルゾーンと呼ばれる特殊な領域がある場所です。カルあるいはカリングとはメモリ節約のためにアイテムを非表示にする仕組みのこと。アッカレトリデアトのスモールカルゾーンは赤い線より壁側のエリア。この範囲にアイテムを置けば青線より離れることで意図的にカリングを発生させることができます。リフトストレージワープはこの性質を利用しています。こちらがリフトストレージワープを実現する最小構成です。リンクの背中にはザグル装備、ここでは盾ですが武器でも構いません。こちらのライトはザグル装備に紐付けられたズロットアイテム、リンクが持ち上げられるものである必要があります。スモールカルゾーンに置いてあるのは床抜け操縦桿、システム上ではリンクと一体とみなされています。つまりこの状態は床抜け操縦桿とリンク、ザグル装備、ズロットアイテムが全て紐付いた状態。それではライトを持ち上げて壁から離れてみましょう。すると床抜け操縦桿がカリングされると同時にリンクもライトもカリングされてしまいました。ではこの状態のままあそこに見える空島へワープするとどうなるでしょうか。なんとリンクが出現したのはワープポイントでも何でもないただの空中です。ワープ元のアッカレトリではあちら、本来のワープ先である空島はあちら。つまりワープ元と本来のワープ先の間の位置にワープしてしまったわけです。これがリフトストレージワープ、日本語にするなら持ち上げ状態保存ワープです。ここに戻れコロックで完全に固定されたライトがあります。これを持ち上げてみましょう。するとなぜかリンクが海の中へと引きずり込まれてしまいました。これは持ち上げ動作中のリンクの位置が持ち上げたアイテムの座標に強く従ってしまうことを示しています。リフトストレージワープで起こっているのもこれと同じ現象です。ズロッとされたアイテムを持ち上げたままカリングを発生させるとその持ち上げ状態がシステム上で固定されます。この状態でワープするとリンクは一旦ワープ先に転送されますが、同時にズロットアイテムの座標へと強制的に引き戻され、完全に戻りきる前にロードされてしまうというわけです。リンクが出現する位置はワープ先とワープ元の大体中間あたりになることが多いですが、完全にコントロールすることはできません。希望の位置にワープさせるためにはトライアンドエラーで調整していく必要があるのです。それではリフトストレージワープを使ってマップの外に飛び出してみましょう。まずはワープ先となる場所にワープマーカーを設置します。境界ギリギリまで進んで可能な限り西側に置くことが大事です。続いてはワープ元です。リンクを出現させたい場所を挟んでだいたい反対側の位置がワープ元となります。高さについても考慮が必要です。横から見た時に出現場所が地面より下にならないようにします。今回はワープ先と同じ高さ600くらいで問題はなさそうです。ワープ先とワープ元が決まったらいよいよリフトストレージワープの作業開始です。
こちらがこれから作業するリフトストレージワープの完成構成図です。冒頭紹介した最小構成との違いはこの部分。床抜け操縦桿にさらに武器を紐付けています。こうすることで武器を廃棄したタイミングで意図的にカリングを発生させることが可能になります。もう1点、持ち上げ可能アイテムをズロッとすることは最小構成と同じですが、この後紹介するのは別の盾を介してズロッとする方法です。結果は同じですが、こうすることでちょっとだけ作業が楽になります。さあ、それでは作業に取り掛かりましょう。まずはじめに床抜け操縦桿を2つ作成します。盾を装備してから廃棄。ミネルゴーレムを呼び出して乗り込んだら Y 直後プラス。白い光が見えていたらそのままポーチから抜けます。操縦桿を出したらミネルゴーレムがリンクに重なる瞬間にスクラビルド。うまくいくと背中から落ちてきます。操縦桿を一度空中に持ち上げて下ろしたら乗って戻れ込む。A で操作して盾を切り替えるとリンクが落下しますので即 B ボタン。これで床抜け操縦桿が完成です。これを繰り返してもう一つ床抜け操縦桿を作成します。これで床抜け操縦桿が2つできました。続いてはザグル。リンクにシステム管以外の装備をくっつけます。盾を装備してから廃棄。ミネルゴーレムに乗り込んだら Y 直後プラス。盾が残っているので記憶を1回再生してからポーチを抜けます。この盾がザグル装備になります。次に武器を装備して床抜け操縦桿をスクラビルド。これがザグルに必要不可欠なポータカル装備です。それではザグルを実行します。マップを選んで十字左連打。 X ボタンで盾を捨て十字左連打。他の盾を選んで十字右連打。ポータカル武器を捨てて十字右連打。他の武器を選ぶとマップが開きますのでプラスボタンでポーチに行き装備している盾を配置します。スクラビルドをするなどしてミネルゴーレムを一度消すと背中にザグル装備が出現。これでザグルは完成です。ポータカル装備はもう使いませんので避けておきます。盾は拾って使っても OK です。続いてはアイテム紐付けの作業です。はじめに最初に作っておいたもう一つの床抜け操縦桿をミネルゴーレムの背中に接着します。こうすることでスクラビルドの瞬間にリンクをカリングできるようになります。最初に紐付けるのは持ち上げ可能アイテム。先ほどザグルした盾に別の盾を介してズロッとします。ライトを出してこれにスクラビルドを仕掛けるとミネルゴーレムが消えた瞬間にリンクが消えます。このリンクが消えるタイミングで ZL ボタンを押せばスクラビルドの音が鳴ってライトが背中から落ちてきます。これで紐付け完了です。続いては操縦桿を武器に紐付けます。今度は武器なのでリンクが消えた瞬間には A ボタン。スクラビルドの効果音が鳴って背中から落ちてくれば成功です。背中から落ちてきてもスクラビルドの効果音が鳴らなかったら失敗ですので注意してください。アイテムの紐付けが完了したらミネルゴーレムの呼び出しを解除します。続いては床抜け操縦桿の設置。先ほど武器に紐付けた操縦桿を床抜け化してスモールカルゾーンに設置します。浮遊石を出したら武器に紐付けた操縦桿をこのように接着します。起動してできるだけ高く持ち上げたら壁に押し当てるようにして固定。通れルーフで上がったら操縦桿に乗ります。十字右でクイックメニューを開き操縦桿に紐付けた武器を選択したら XA、B 連打。これで操縦桿が床抜け操縦桿になりました。通れルーフでもう一度登ったら落とした武器を拾い下に降ります。今は L ボタンを押してもゾナンサークルが表示されない状態なので操縦桿を出してこれを一度操作して解除。ウルトラハンドで浮遊石を掴んで揺さぶると床抜け操縦桿が剥がれてスモールカルゾーンへと落ちてきます。浮遊石はもう不要なので避けておきます。これにて設置完了です。さあ
これでようやく下準備ができましたので、ワープ元座標へと向かいましょう。乗り物にズロッとしたライトをくっつけたら、いざ出発。ワープ元座標まではハイラルを横断しないといけませんので、まあまあ遠いですが地道に向かいます。ようやく西の端に近づいてきました。一旦着陸します。ワープ元座標はここからさらに西の上空ですので、ここで気球に乗り換えましょう。ズロッとしたライトを乗せ替えたら上昇開始。目標座標に対しては多少ずれていますが、あくまでも目安でしたのでこのまま進めます。西の端に到達。あとは高さが600になれば OK です。ライトを離して持ち上げておきましょう。高さ600に到達しました。武器を捨てます。はい、盾を残してバッチリカリングされました。それではワープマーカーへとワープしましょう。さあどうでしょうか。リフトストレージワープ成功です。普通は行けないエリアに見事侵入することができています。さあそれでは早速地上に降りましょうと言いたいところですが、実はリフトストレージワープ後は移動操作を受け付けない状態になっています。しかし30倍速にしてよく見ると非常にゆっくりとですが降下していることが分かります。着地するまでしばし待ちましょう。着地できましたが、まだその場から移動することができません。そこで使用するのがロケットです。一回飛び上がって再度着地すれば、はい、動けるようになりました。気持ち悪めの赤い草が茂る謎のエリア、新たな冒険の始まりです。いかがだったでしょうか。リフトストレージワープを活用すれば何もない空中に移動したり、普段は行けないような場所に侵入したりといろいろ楽しいことができるようになります。ぜひ皆さんも試してみてください。それではまた。